ワンチャンネルだよ。はい、こんにちは、あもんちゃんです。今日もご視聴ありがとうございます。今日はビデオカメラを買ったんで、そのカメラを持って家の近所をプラプラと歩いてみました。どんな画像で撮れてるのかとっても楽しみで歩いています。カメラは高いものですから10年は使いたいところですよね。昔は10年一昔なんて言いましたが、今は時代の流れが早いのでもう 2,3 年で一昔前になってしまいます。今の時代でも7年ぐらいは使いたいものです。あとデジタル画像は保存方法に皆さん気をつけてくださいね。僕はハードディスクを使っていたおかげで昔の画像がなくなってしまいました。普段は住宅街の方へはあんまり歩いてこないんですけども、ちょっと歩いてきたらちょっと坂なもんで、ちょっと息苦しくてハーハーしそうです。カメラにハーハー入ってるのが入っちゃうと見にくいんで、ちょっと息を潜めながら歩いています。ちょっと窒息しそうです。はい、これが僕の買ったカメラです。GoPro Hero 8です。とっても小さいカメラです。手ぶれがとっても強力だっていうことで買ってみました。これはほんと小さくて便利なんじゃないかなと思います。YouTube の動画なんか作るときもとってもいいんじゃないかなと思います。というのも YouTube の画像を撮るときってビデオカメラを置いて、その後ろから、ファインダーを覗きながらなんかするってことが多いです。例えばアマゾンから来たものを箱から開けるとか、それから手元でなんかパソコンを組み立ててみるとか、そういう作業が多いので、これをこう胸からぶら下げてやったらとっても便利なんじゃないかなと思って購入してみました。これを首からぶら下げて歩いてきました。盗撮してるんじゃないかって思われるのが嫌で、できるだけ目立つように、首からぶら下げたんですけども、まあ、手で持ってもいいんですけども、とってもいい感じですね。撮ってきた画像を見てみると本当に手ぶれが少ないなって感じでした。旅行なんか行ってもこれ1台あれば全て事足りちゃいそうな感じですね。はい、これが、今僕が使っている、20年前のビクターのエビリオです。出たばっかりの時に買ったんですけども、音が悪いんで、カメラマイク、つけて撮ってます。それで画角が狭いんで、コンバーターのレンズをつけて撮ってます。三脚は、シルクの、カーボンを使っています。とっても軽くていい、三脚です。タイムワープっていう機能を使って、撮ってみました。要するに早送りみたいな機能をカメラがやってくれてるんですけども、この時手ブレ補正をあんまり強くしていなかったんでちょっと揺れてしまっていますね、画面がね。もう少し歩いてみました。しかし歩くの遅いですね。スローモーションみたいです。ローターに夢中って走ってみました。遅いですね。カメラを持ちながら住宅街をフラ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 。僕がカメラを選ぶ基準は携帯するのが楽ってことですね。パッとカバンから出せてパッと撮影できる、その気楽さが
便利でいいと思います。2番目は画質の綺麗さですね。 4K60 個まで撮れるのはすごいと思います。家のテレビでさえまだハイビジョンなのに、オリンピックイヤーなので 4K は進むでしょうね。手ブレ補正は絶対に必要ですよね。以前は三脚を使ったり一脚を使ったり、本当に画面のブレには苦労しました。大きいカメラも使いましたが、大きいのはやっぱり携帯に不便だし、やっぱり面倒くさいですよね、持って歩くのがね。小さいのが一番です。これからの時代は携帯がどんどん性能を上げてくると思います。その時果たしてカメラはどうなってしまうんでしょうか。これここが、シャッタースイッチになります。ここが、電源のスイッチです。でここに、バッテリーと、SD カードが入るんですけど、充電する穴もここにあるんで、僕は一応カバーを外して使っています。カバーがあると充電するときに1回1回カバーを外さなきゃいけないんで、めんどくさいんで今カバーを外したまんま使っています。後日中国製のカバーを買いました。これならバッテリーも外れないし安心です。こんな感じです。全然見栄えがいいです。この電源ボタンがとっても押しづらいです。ボディと同じ高さなんで、見てないとどこにボタンがあるか分かりません。このボタンを押し込むことによって、タイムラプス、ビデオ、カメラが切り替わるんですけども、本当に押しづらいボタンです。深くまで押し込まなければいけないし、これは改善すべき点だと思います。今なんかも設定をちょっと変更してるとこなんですけども、この指がどこに行ってるのかっていうのがちょっと分かりづらくて、操作が結構大変でした。空振りに終わっちゃってるのも結構分かっていただけるかと思います。それでこのカメラのすごいところは 4K 画質で撮れるところなんですね。 4K60 個まで録画ができます。すごい機能ですよね。今探してみたんですけど、ビデオカメラでもこの機能がついてるものは少ないと思います。画質は昼間撮っている分にはもう十分すぎるくらい綺麗に撮れています。家ではこんな風に使っています。三脚につけて、で、いろんなものを撮ったりしています。オプション品も豊富なんで、いろんな頭につけたり、首からぶら下げたり、外に持ち出すのが得意なカメラなんで、例えばオートバイのヘルメットにつけるとか、車の中にマウントするとか、いろんな要素で外に持ち出すことができるカメラだと思います。今日本で一番強力な手ブレ補正を持ったカメラじゃないかなと思います。でこのカメラは、SD カードが付いていなかったんで、ビッグカメラで買ったんですけども、ビッグカメラで買うとなんと、64GB の SD カードがこの値段でした。あんまり高いんでびっくりしましたが、思わず使えないのも困るんで買ってしまいました。本当に高いですね、ビッグカメラで買うと。ビッグカメラの悪口を言うわけじゃないんですけど、通販で買うとまあだいたい3000円ぐらいで120ギガぐらいのものが買えたりします。びっくりします。 GoPro とスマートフォンを同調してみます。
膨張できました。 GoPro 画面が僕映ってます。自撮りしてみます。家の中をこのカメラで撮ってみました。ちょっと魚眼っぽい、広角で撮ってみたんですけども、すごい広い画角で撮れていますよね。今頭の上にカメラをマウントした形で録画しています。だから両手はブラーンとした感じで空いています。で、録画してるんですけども、両手が空くっていうのはとっても便利だと思います。車ではどうかなと思って、車の上にポン付けして使ってみました。上下の揺れも結構抑えられていて、車で使うのも便利なようです。カメラを内側に向けて家族を撮ったりしても楽しいかと思います。 GPS を受信しました。昼間使う分には十分使えると思います。ちょっと荒っぽく加速してみましたが、揺れはほとんど伝わってきません。ここからはタイムアップスを使ってみました。早送りのような映像ですが、揺れがほとんどなくてとっても面白い映像が撮れました。また家の近所を歩いてみました。今度はタイムワープっていうセットで、また早送りみたいな感じで歩いてみました。結構長距離を歩いたんですけど、母言いながら歩いてますが、ブレはほとんどなくて面白い画像が撮れてます。今度はタイムラプスに変えてみました。これはちょっと上下の振動が多いみたいですね。まだ設定がよく分かってない部分もあるので、調整しながらまた画像を作りたいと思っています。昼間だけの検証ですが、使ってみてとても便利で100点満点でした。ご視聴ありがとうございました。よかったらいいねボタン、チャンネル登録もお願いします。